こんにちは、ジーヌのタイガです。今回も新車です。今回も新車で、今回はロジャンコンプリート。あ、ってことは一周巻いてるってことやな。そうで、まず前回りからなんですけど、うん、まあ、もちろんロジャン製のウィール。めっちゃ立体的やな。上から見たら俺は分かるかな。ここがボンネットで、ここからもう結構飛び出てるから結構出てんねんな。それより出てるフロントスポイラー、うん、おお、確かに確かに形がなんか風を切りそうな形してる。めっちゃかっこいい。ほんでここも何て言うの、下と合わせたようなデザインしてるから、なんか前から見た時に、うん、まあ綺麗に見えるというかバランスがいい。確かに。で今回ここは素地やから ZS。 あ、これきらめきじゃなくて ZS。 そう、今回は ZS で、ミラーとかもその同色になるから今回はちょっと ZS でみたいな感じで。あ、メッキレスかってこと。そう。おお。でまだちょっと ZS やからできることがあるから、うん、それは後ほど。お、気になるな。であとはもうトップもレンズから変えてあって、うん、あ、レンズ変えてるんやこれ。そう、イエローフォグになってます。おお、明るいやつ。うん、一回光らしてみようか。うん。おお、太陽が昇ったように。めちゃめちゃ黄色い。黄色いな。で次、はい、横サイド。サイドは、うん、まずホイールがマーベリック製の19インチのホイールに入ってます。お、19インチ。このなんていうの、もうリムの感じと、うん、このディスクが出っ張ってる感じなあ。で5本スポークがまたかっこいい。いいな。で、お決まりのブリッツ製の着状。あ、赤いやつ見える。で、続いてサイドがロジャン製のサイドステップモール。これ下についてるやつ。そう、これがちょっとやっぱ飛び出てるから、うん、これもドア、パネル、その下にエアロって感じで。そう、3段階でほんまやな、ワイドになってるから。すごいすごい。あとここ、あ、これなんか見たことあるで、これアドレスト製のドアミラーウィンカー、うん、ああ。流れるやつやんな。そう、あとこっちも。え、見えるかな、ここに書いてあるんだけど。あ、見える。シンクブレーズ製のウィングミラー、うん、両方とも流れるから。あ、外っ側も流れてミラーの中も流れるってこと。そう。へ、今ポジションで、ウィンカー。おー、ほんまや、流れてる。あ、ほんまや、ミラーの中も流れてる。はい、続いてリア周り。リアリアも、うん、ロジャン製のエアロついてます。おで、その下には4本出しマフラー。4本出しマフラーやな。あれ、なんかこれいつもとちょっと色違う。そう、ちょっと黒っぽくなってるやつで、うん、ちょっと金額が高い方の4本出しマフラー。そうなん。そう、なんか黒いもんな、ちょっと黒光りしてる。今回はこだわるところまでこだわった1台で、フルコンプリート。うん、で、プラス上上、うん、ギャルソン製のディアウィング。あ、これギャルソンのな。ただ、うん、ここにほんまやったら、うん、DAD のロゴ入ってるんやけど、ああ、うん、お客様がこの DAD のロゴをちょっと消したいということで。あ、そうなん。今回スムージングしました。弊社で。そう、すごいな、何でもできんねんな。だからもうここがちょっとスッキリした感じ。ほんまやな、どこのメーカーかちょっと分からへん一瞬。そうやな、うん、この上のウィングの感じというかなあ、めっちゃ風切ってくれそう。で、まだリア周りあって、うん、まず、あ、テールランプ。やんな。そう、メテオ製のテールランプ。で、その下に行くと、アベスト製の LED リフレクター。おぉ、すごいな。え、なんかこれちょっと思っとってんけどさ、うん、なんかこのお車はちょっと使ってるもの黒多ない。もう今回は黒で統一した時代から、うん、なマフラーも、リフレクターも、テールランプも。めちゃめちゃかっこいいな。なあ。一回これも光らしてみるから。うん。すごいな、なんか。これなんていうん、なんていう形なんやろな。かっこいい形やな。ウィンカーがすごくて。うん。え、上に上がってるやん。下もやん。え、あ、ほんまや。だからもう、うん、ドアミラー全部流れて、うん、後ろも流れてるから、うん、これはめちゃめちゃ迫力あるで。すごいな。でもバックランプはもちろん LED やし、うん、お、明るい、すげえ。
前横後ろとオプションてんこ盛りの1台かな。てんこ盛りやなこれ、すごいな。中が多分気になってると思う。気になる気になる。ちょ行こうや、早く中行きましょう。うん、はい、続いて内装。内装気になる。内装めっちゃ気になる。ここまで来たら内装すごいんやろな。あ、なんかハンドルが、もうすでにお分かりやったもんですけど、うん、まずステアリングがレアル製のステアリングに変わってます。ピアノブラック。あ、ピアノブラック。そう、かっこいい。もう今回もこのなんていうの、高級感というか、なあ、めっちゃ持ちやすそうやな手で。さ、ちょっと引いた時にさ、うんうんうん、なんか思わへん。ピアノブラックがあって、うん、奥にさ、うん、またピアノブラックが。あ、これ？そう。あ、インテリアパネル？そうそうそう。ほんまや。今回はピアノブラックのインテリアパネル。あ、う、あ、ん、すごいすごい。なんかめっちゃ一列目の高級感がめっちゃ増してるわ。うん、もう多分ここがもうピアノブラックやったから馴染んどったと思うんやけど、うん、そこも変わってんの。一瞬気づかんかった。そうやろ。すごい。で、うん、続いて、まあその奥のナビ。ナビ。ナビがアルパイン製の11月のやつ。おお。お決まりのオープニング。かっこいいな。ティーンって。で、その上に、うん、ドライブレコーダー。ああ、ドライブレコーダー。今回は前後タイプのものです。あ、前後。そう、後ろにもカメラあると思う。あ、ほんまや。ナビの下行くと、うん、また大きいのが。これ、こんなボクシーないもんな。そう。ギャルソン製のセンダーキャビネット。うん、お、なんか光ったで。ロゴ光ります。なんかめっちゃジャストフィットやな、これ。そう。これボクシー専用のやつやから。あ、専用なん？そう。ドリンクホルダーもあるし。うん。あとは、クラッチ寄せのシートカバー。うん、今回は生地も分厚いタイプの。なんかすごいクッションみたいな感じやな。めちゃめちゃ乗り心地いいから。いいな。で、今回、うん、あの、前提層を選んだ最大の理由。うん。見てみて。フリップダウンモニター？いや、いやと思うやろ。あれ、ない、え？ないやん。え？ツインムーンルーフ。あ、ツインムーンルーフ。そう、これが、うん、あの、今回 ZS をお選びいただいた最大の理由。すごいな。そう、これがどうしてもつけたいんですっていうことで、うん、今回すごいな、サンルーフってことか。そうで、うん、まあ最後にオリジナルのフロアマット決まってる。もう内装もこんだけやってるからすごいな。そう、かなりこだわりの一台になってるんで、うん、すごいすごい。はい、以上が今回のお車の内外装の装備でした。おお、大丈夫か。いやー、これちょっとついてるもん多すぎて、うん、覚えるの大変じゃん。大変やな。黒オールブラックっていうのがすごいかっこいい。で、今回なんと宮城県のお客様です。え、今回タイガが行くん？そうやで。あ、そうなん。そう、だからもう、うん、めちゃめちゃ楽しみにしてくださってるから。いや、楽しみやろこれは。楽しみやろ、お会いするのなあ。後日また行ってくるから。うん、お願いします。はい、以上が今回のお車の紹介でした。はい。チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。以上で終わりたいと思います。ありがとうございました。